フィアット500デュアロジックの車のクラッチのイオンの修理をやっていきたいと思います。今エンジンかけたんですけど、もうかけた段階からですね、うなり音ですね、うなり音とキーキーいうような金属音っぽい音、そういったものも聞こえてますね。この音はクラッチがもうダメになる予兆です。おそらくはクラッチの押してくれるベアリング、その辺がまあ悲鳴上げてる感じかなと。さあどうだ、外したんですけど、このベアリング、これがイオンの原因になってそうですね。詳しくは本編の方をご覧ください。